いつも応援ありがとうございます。愛媛の千葉ゲームスの本田尾です。今日は皆さんに伝えたいことがあります。皆さんはブラック差別同和問題を知っていますか？これは特定の地域に生まれたことを理由に差別的な扱いを受けるという日本固有の人権問題で、この問題の解決に向けて多くの方たちの協力によって改善策が実施されてきましたが、今でも落書きや差別的な発言、インターネット上での誹謗中傷は存在しています。このようなことはあってはいけないことです。一人一人が理不尽な差別や誹謗中傜による辛い思いをしない、させない社会を実現していきましょう。